公開とですね、一緒にミルカミルカ、演奏させていただきました。で、次はですね、ミルカミルカ単独、10周年ということでですね、たくさんお集まりくださいまして本当にありがとうございます。ただいま準備のため、MC 長見かせという大事な合図がありましたが、こういう BGM ですね。そうだ、ビールとかですね、ジュースとかありますんで、この時間で皆さんどうぞどうぞたくさん買ってください。ピカバーの方がですね、出店していますので、メニューとかそういうのもありまして、今注文いただきまして、2時半ごろ、ピカバウからですね、料理来ますので、予定ほどですね、オーダーできますので、そこにはビールとジュースとお茶からなんかあります。どうぞ皆さんたくさん、ピカバウの方でですね、買ってください。美味しいものいっぱいありますし、喉乾いてね、倒れちゃったら大変ですから、本当に。ちょっと3、4分ピカバをね、注文してる間、面白いお話を一つ、長岡さんにどうぞ。そういうのはないですか。音楽をですね、続けていくのは本当になかなか大変だと思うんですよ。一人ではなかなかね、できないですけれど、こういうメンバーが揃って10年、健康でやってこれたっていうのは本当に嬉しいことだと思います。この中で一番年配がですね、ケーナのおじさんです。そろそろうちのメンバーから定年するような予定になってますので、ケーナをやりたい、うちのバンドでやりたいという方がいましたらね、ぜひぜひ応募してください。チャランコはまだいっぱいいるからいいのかな。ギターもね、少ないですし、あと歌を歌いたい、あるいは踊りもやってみたい、そんな方いましたらね、ぜひぜひ応募していただきたいと思います。美味しいものたくさんありますからね、どんどん注文してくださいね。ピカバウとともにミルカ10周年です。ミルカのですね、意味というのはですね、ケチワ語でですね、色が混ざり合うとか、混沌とか、ごちゃごちゃっと混ざっているって意味なんですね。私たち女、年齢もバラバラ、職業もバラバラで、ミルカっていう名前がいいんではないかという一つピートがですね、つけてきました。ちなみに、実はピートはですね、スペイン語ペラペラですよ。で、このホリド君、実は日本語下手くそです。もっと下手なのはボッティさんですけど。じゃあ、うちら演奏始めますけど、演奏しなきゃピカバウの方でですね、いろんなものを求めていただきたいと思います。演奏中も楽しく、売店っていうか、行ってもいいですし、トイレ行ってもいいですし、気にせず、静かに聴くようなジャンルではないので、気軽に来てください。バープリブリッタ
会場にね、つい最近ご結婚された方もいらっしゃるのでおめでとうございます。おめでとうございます。さあ誰でしょう。この方で見つかるかな。あ、そうか。
ですか？自主コンサートっていうのは実はですね、本当に初めてですね。今まで年間5、6回、7回ですかね、いろんなお祭りに呼ばれてやることはあってもですね、自主コンサート、本当に朝今日早くからですね、飾り付けとか、ビールのセッティングであるとか、なかなか大変だなっていう苦労があって、失敗ばかりしてます、今演奏は。すいません。本当にありがたいことに年間5回から10回、多い時で15回ぐらい呼んでいただいて、この辺のイベントとかね、結構施設のイボンみたいな形でやらせてもらったりとかしてありがたいんですけど、ほとんど初めてに近いですね。一番最初にちょっと身内でやってたんですよね。はい、そんな感じです。皆さん助けていただいて10年間。続きましては、カルタスの稲塚社員。日本語で直しますと、愛しているという意味ですね。愛語なんですけど、曲調はちょっとね、どうなのかなという気もしますけれども。大丈夫です。「
ざいます。みんなテレビ見てないんですかね。大ファンで手配で出てました。次はですね、日本でも流行ったコーヒールンバ、江上陽子さんとか西田幸子さんとか流行ったコーヒールンバっていうのが、原曲が森エンドカフェなので、私ボーカルで森エンドカフェをやらせていただきます。演奏中も全然気にせずですね、北川のボール、飲み物、食べ物、どんどん行ってください。よろしくお願いいたします。はい、次の曲はご紹介はビバミパトリア・ボリビアですね。ボリビアの第二の国家と言われてるらしいです。結構そう向こうの人には本当に馴染みのある曲ですね。曲の中にボリビア出身の方がね、もちろん何人かねいらっしゃいますけれど、いらっしゃいました。ボリビアからですね。ボリビアから一瞬歌いましょう。
第1部最後の曲ですね。第1部最後の曲って言ってもあんだけあるので結構なんか超わかる。本当に気楽に聴いてくださいね。ずっと真面目に聴いてると多分やってられないので。やっぱり入ったり自由で三島大社に学びに行っても結構ですので。なんだろう、さすがに縫いぐいてもいいですね。あ、ダメ、ピカタオで食べてくださいね。次はフォルクローレの中でおそらく最も有名でこの中ので聞いたことがない人は多分ほぼいないんではないかという非常に有名な曲ですね。そういうので非常に皆さん知ってるのでやりにくい曲なんですね。どのグループもやるんでね。みんな上手にやるので。曲名は今度は飛んでいくです。